面からの呼吸投げをリクエストする。横面からの、呼吸投げ。まず横面でもらいます。で、こう横に下がってます。で、ここに。横面でもらいます。横に。足も一緒に。で、ちょっと気をつけてほしいのね。どうしてもね、投げたい気持ちが先走ってしまって、ついついこう、さばいてからすぐ行っちゃうんですけども、ちょっとだけ待ってあげてください。ここで、流して、相手の受けの人の体がちょっと流れてから入るようにします。ここを今日ちょっと気をつけてやってもらえたら。